念のために言っておくわ。必要だからコピーさせたけど、もしおかしな真似をしたら。心配するな。クナドゲートは消してやる。荒はばきの準備はできている。カレンの準備も大丈夫だね。荒はばきとの連結もオペレーションするけど、今回は俺たちもサスをつないで協力するからな。頑張ろうね、カサネ、ユイト。僕たちもサスで二人をサポートします。必ず成功させましょう。みんなにも大きな負担がかかると思うけど、力を貸してくれ。俺は必ずうまくいくって信じてる。私たちならできるわ。これまでも何度も力を合わせてここまで来たんだから。荒はばきへの接続準備整いました。それじゃあ始めるぞ。荒はばき、サス接続開始します。これが荒はばきの。くそ、なんて力だ。レスキューは飛び、そう、断絶の帯まだ動きません。なんとかするんだ、この力を制御。お前たちは断絶の帯に集中しろ。荒はばきの制御は俺がやる。2000年繋がっていた俺なら可能だ。分かった、頼む。信じるわよ、カレン。この世界を救いたいというのならば証明してみせろ。カサネ、ユイト。急速にクナドゲートに吸収されていきます。 すごい、断絶の帯がどんどん消えてく。マク、いった、ありがとう、カレン。断絶の帯はもう大丈夫そうね。ならこのままクロノスターミナルへ行くわよ。ああ、レッドストリングスに集中して。そう、これで最後だ。ユイト！おい、カレン。やはり俺には諦めることはできない。過去へ飛び、アリスが助かる道を探す。ダメだ。待ちなさい。お前たちの希望は叶えてやると言っただろう。俺はもうヤクモになるつもりはない。もつれは確実に消失する。兄さん、やっぱり。それはつまり君が命を。これが最後の跳躍だ。
勝手なことを。カレン！イエさん。何が起きたんだ。見て、クナドゲートが。綺麗だ。私たち、やったのかしら。クナドゲートが消えたということは、兄さんは、ルカ、さっきの赤い糸の洪水はレッドストリングスだよな。ってことはカレンが過去へ飛んだことで世界に何か変化が起きた可能性が。クナドゲートが消えた以外にも？あ、ついぼーっと見とれちまったが、そういうことならすぐ調べる。やるぞ、ハルカ。遅いわよ、お兄ちゃん。もう始めてるわ。守れたんだよな。滅びの未来から救っただけじゃないわ。断絶の帯まで消滅させたのよ。私たちとカレンが、うん、新しい未来を救ったんだな。君にも見せたかったよ。すまないみんな、待たせてしまったようだね。こうして全員が集まるのは久しぶりね。みんな変わりないみたいで安心したわ。大した時間は経っていないだろう。むしろ忙しすぎてあっという間だったよ。ああ、休みたい。嵐は特に連日マスコミに引っ張りだこだもんな。マジお疲れ。この辺りの会にも特に変化はないようだな。断絶の帯が消えて新たな会は降らなくなったが、地表の会が急に減るわけもないか。ああ、俺もまだまだ退役はできんようだ。そうだよ、ゲンマ。私たちはこれからもみんなを守っていかなきゃだしね。パイ UFO も地表の怪異の分布を観測するシステムに変えていくって話みたいよ。いろいろ少しずつ変わっていくのかな。
さて、それじゃここへ集まった目的を果たそうか。これでいいかな。みんな、今日はありがとう。彼のために。結局、彼のことを覚えているのは私たちだけなのね。世界が変わって。だけど俺たちだけは、その改変からは例外になっちゃったみたいだな。まさか自分の存在をなかったことにしちまうとは。望み通りに世界を変えた代償なのかもしれません。兄さんは代償なんて思っていないだろうけど、僕を一人っ子にするなんて、本当に兄さんは勝手だよ。僕たちが覚えている限り、カレンがなかったことにはならないよ。この世界に確かに彼がいたということを、僕たちはちゃんと知っているんだから。はい。さて、じゃあぼちぼち帰りますか。どうせなら周辺の会をある程度討伐しながらキロに着くとしよう。はあ、相変わらず真面目だね。自分から進んで仕事を増やすとは。ユイト、超能力の方はどうなの？今のところ大きな変化はないかな。もう少し海抜群を続けて、落ち着いたら退役するよ。その後は？やりたいことはいろいろあるんだ。俺みたいなベルペッパーでも生きやすい世界にしたい。世界を変える、なんて。大げさかもしれないけどさ。それから親父たちがやってきたことにも向き合いたい。俺もやっぱりスメラキ家の人間だから。あとは重粒子のことも気になってる。重粒子？断絶の帯はもうなくなったでしょ。ああ、でももともと宇宙から来た物質なんだろ。大元が消えてないなら、また飛んでくるかもしれないし。だから、重粒子をもっと詳しく調べて、怪異化を防いだり、治す研究も続けていくべきだと思う。あなた、そんなことまで考えていたのね。じゃあ、政府に関わっていくことになるのかしら。やっぱりそういうことになるのかな。でも俺、政治家向きじゃないし。そうかしら。最近のあなたなら、割と向いていると思うけど。ほんとかよ。向いてるかはわからないけど、俺、大学に行こうとは思ってるよ。政治をちゃんと勉強したいんだ。親がそうだったからとかじゃなくて、ニューヒムカを変えるために。カサネも決めたんだろ？ええ、行くことにしたわ。月へ。そっか、ずいぶん距離は遠くなっちまうけど、それでも同じ世界にはいるんだもんな。私たちはいつだってみんな一人よ。でも一人だからつながれるんだって知ってるもの。どこにいてもそれは同じ。重ね、俺これからもここで生きるよ。